あら、戦利品。募集です。募集。ん？すごいね、野菜。あら、美味しそう。これがね、美味しいの。あらら、満面の笑みだね。高橋めぐみのね、このしっかけがうまいのよ。高橋さんからなんかあのめっちゃいやじゃない、高橋さんからあのお金出てくるじゃないですか。高橋さんのしいたけがうまい。うまいのよこれ。あ、そう、うん、もうめぐみのしいたけって名前しますか。めぐみのしいたけ、めぐしーみたいな、ぐのしーみたいな感じ。めっちゃうまいのよ。そうですか。そしてそれはチン、ね、チン小松菜、チンゲン菜、ミミナ、え？ミミナっていうね、新しいやつ。へえー。あ、そこから洗うのね。いやいや、それは新しいかなと思って。え、嘘。そ、あ、そういうもんなの？こうやって野菜って洗うの？え、違うの？あ、そう。え、嘘。嘘。なんかちょっと感動した。大丈夫。あ、え、嘘。うん、いやいやいや、正解だと思いますね。大正解だと思いますね。あ、レンチンするの？え、レンチンするの？なんでレンチンするの？ん？あ、おひたしだからか。チーズとね、ちょっと和えればいい。あ、チーズと和えてね、うん、そしてこの椎茸は何になるんですか。え、今ね、アスパラとね、うん、炒めるのよ。おー、アスパラとね、うん、な、何、なんか向こうで言って、何、あ、なんか今痛かったんでしょ。アスパラと炒めるの。アスパラと炒めるの。めぐみの椎茸、めぐみの椎茸。めぐみ椎茸は横田君もあれだけど、フェイスブックの話。ええ、高橋さんでしょ。うん、これはね、出てくる時は出てくる、なくなる時もすごい早いのよ。争奪戦になるのよ。めぐみの椎茸。あら、ハッピーにね、なんだろう、貴重品なの。へえ、ね、美味しいんだ。でね、香りでも書いてみる。あ、マッシュルームみたいな香りだ。でしょ。でね、当たった時はね、ラッキーって思う。これさ、うん、生でも食えんじゃないのっていうぐらいの香、いい香りでしょ。いい香りだ。マッシュルームみたいだね、これ。めちゃめちゃうまいでしょ。いや、すごい香りだ。これがね、山西さんのね、うん、アスパラの。山西アスパラ。めっちゃうまいのよ。山西アスパラ。マジっすか。山西アスパラ。山西アスパラに、うん、高橋しいたけで、うん、この炒め物作ったらもう最高の。あ、これが落ちた。さて、じゃあこのしいたけと、うん、じゃあどっかなと、はい、とりあえず、うん、これと落ちる。え、何と何使うから？え、これを使うから。え、何を使うから？え、電池折り機じゃないよね。違うよ。もう少しね、電池かけたいんだけど、うん、少しかけてまたこれが落ちる。うん、しょうがないな。うん、まあもういいってことにするって。しないよ。しないよ。首が硬いもん。あ、そう。で、炒めちゃう。え、炒めちゃう。なんか、おひたしっていきませんでしたっけ。え、なんか言ったか、まあ、いや、なんでもない、ございませんけど、はい。そして炒めてしまう。なんだかそんなにな、うまくいくんじゃないんだ。まあもちろんです。僕の人生なんかもううまくいかなくて困ってます。どうしよう、この先みたいなぐらいの急に。うん、そうなんですよ。全くもって、全くもってたろ。うん、
やいやいや、台所こそ、食卓こそ人生じゃないですか。じゃあ食べたの。あ、そう、あ、山西さんのゆりえを僕は食べたんですね。やっぱチュールいいですね。住みやすいですね。チュールいい。でも住みやすいって言っても住むとこあるんですか、チュールって。アパートがあるのよ。どこに？チュールのね、街の中にあるのよ。高級アパートよ。え、チュールの街の中に高級アパートなんかあるの？うっそ。マジで？マジでさ。こんななんか美味しい野菜がたくさん食べれて、そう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 、住みやすい場所に。温泉も入れて。温泉も入れて。うん、そこに、何？高級アパートがあるの？高級アパートがあるの。もう、種類住むしかないじゃないですか。種類住む以外ないでしょ。うん。おっかー。はい、これね。ほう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 。そしてこのおひたしがチーズが入る。これは渡辺さんちが作っているチーズですね。そう、うん、あの天使の分け前窃盗団が、ああ天使の分け前窃盗団、あのよくあの旦那さんのブログに載るやつ。そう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 、ええ、なんか悪意があるのかないのか分かんないんだけど、でもなんか天使の分け前窃盗団、あの最近なんかあの服も窃盗したりとかしてるっていう噂も、服とか宝飾品を窃盗してるっていう噂もなんか聞くんですけど、え、気のせいじゃない？気のせい？気のせい、なんか素敵な服をあのそれやったら本当に窃盗だね。まあお金で買ってるんだろうけど、あ、あチーズそのまま1個入れちゃう、入れちゃうのね。しかもたっぷりですね、素晴らしい。え、もう何このにひた、レンチンして、まあちょっとあの硬いところは炒めましたけど、うん、レンチンしてチーズをあえて、うん、それでその後どうするんですかこれ。ほう、何それ。おかか。おかか、ああ、あ、和が出てきた。和が出てきた。はい、はい、びっくりだ。うん、で和が出てきたら、和が出てきたら醤油しかないし。あ、醤油。あ、醤油。だし醤油。だしをずっと入れて、昆布状、昆布だしを入れて、醤油。醤油かけて。OK! それで出来上がり。うん。混ぜにくい。はいはいはい。というわけで、じゃあ、実食いただきます。まずはアスパラから。アスパラ、山西さんのアスパラ、うん、どうでしょう。うめえ、おいしい。なんだろうこのうまさは。柔らかいし。そしてめぐみさんのしいたけ、どうでしょう。うまいね、やっぱりうまいわ。そして、このなんだ、チーズとなんかおひたし、ちょっと名前分かんなかったけど、あの野菜の右な、うん、右な、どうでしょう。いい、とってもいい。なんかこれもうある意味中類プレートって感じですね。中類の野菜で、うん、中のベジタ、あの直売所やもうなあれだね、プレートだね。あ、そうか、種類のベジタ、ベジタプレート。そう